はい、こんにちは。今回はですね、これですね。これはどこのメーカーかはちょっとですね、マッチボックスか。マッチボックスですね。マッチボックスでこういうのがあったんですね。これはフォードのクラウンビクトリアだと思います。クラウンビクトリアのタクシーですね。まあ、なかなかいいですね、これね。こういう感じでね。確かにそうそう、昔クラウンビクトリアってこんな太いバンパー、履いてた、そんなパトカーとかありましたね。で、タクシーなんかも一部こう、太いバンパーね、つけたね。いかにも頑丈そうなバンパーつけた、クラウンビクトリアありましたね。タクシーって書いてあるね。まあ、なかなか、今ではね、珍しいですね。今ほら、日産の NV バネットとかさ、まあそういうね、タクシーとかになっちゃってね。まあこの頃はアメリカのタクシーとか使ってたけど、まさか日本のタクシーを使うような時代が来るとはね、その時は考えられなかった時代ですけども、まあ、なかなかそれだけやっぱりタクシー業界っていうのもね、こう変わってきてるっていうことですかね。まあなかなかこう、まあそうやった時代の変化を見て、撮ってみるっていうのも、まあなかなかこの、面白いところというかね、まあ、そういう部分でもあるのではないかなっていうふうにね、思います。というわけで、この色合いがね、私これ結構いいなと思ってね、納車してみたんですけど、これも気に入ってるミニカーの、車の中の一台かなと思います。どうもありがとうございました。